歌できるかな。全然してない。テルさんの実態。おいおい。ノリエそのすぐ得意いけるの。どうすればいいんだ。あーああめっちゃうるさい。ああいや、ワンチャンある。ワンチャン、ワンチャン。いや、やばいね、そいつのせいで。これ、殴れなかった。殴れないで解けたんだけどな。いや、衝撃エイムだけ勝てはいける。衝撃、今だけ勝てばいけると思ってる。なんか、変な方向向いてるのに殴られたから、この後。おい、助けて、ちょっと。おかしいってガンプルグッズのレクターされたんだけ一回はめられたら終わりじゃない？ど、こいつおかしくねえんだ。おかしい。